今日の深掘り。今日は民泊事情について深掘っています、はい、民泊について取材をしているジャーナリストの方にお話を伺います。国際そして旅行ジャーナリストの大河原明さんです。大河原さんは民泊ゲストハウスのなどに興味を持って、東京大阪沖縄など国内の民泊、それから海外の民泊にも宿泊されて、いわゆる闇民泊というのにも経験があるということなんです、はい、大河原さんこんにちは。あ、こんにちは。大河原さん、どのくらいたくさんいろんなところに泊まってらっしゃるようですね。そうですね、まあ、国内のみならず海外の民泊もしくはそういった安宿も利用してます。そうですか、魅力は何ですか、うんうん、魅力はまずは、まあ、特に海外行くときなんかそうなんですけど、やっぱりその宿泊代金を抑えれる点と、まあ、基本的に一人でまあ取材に行くこと多いので、まあ、現地で情報を集めるためにはそこの宿のオーナーとかですね、うん、そういった人からお話聞けるのと、うんうん、まあそのいろんな外国の方がいるので、そういった方々からと仲良く なることができる点ですね、うん、はい、なんか今回のね、はい、隠しカメラで盗撮されたとかというような、はいはいはい、なんか大河原さん自体がなんかその怖い思い、嫌な思いしたことってありますか？自分自身は特にはないですね。ただ泊まるときっていうのはやっぱり部屋になんかおかしなものがないのかなっていうのをちょっと確認するようにしますね。なので隠しカメラとかある可能性もあるので、まあ、私の場合は男性なんで特にそこら辺問題ないと思ってるんですけど、まあ、やっぱり盗撮されるの嫌なので、そういうふうな確認はしてます。で今回 その盗撮で書類送検された民泊のオーナーについてはどんなふうにお感じになりますか？いやこれはやっぱひどい話だなって感じがしますね。自分が実際客の立場でそっちに行った時っていうのは、ね、やっぱすごく本当に盗撮されてると思ったらやっぱ嫌なので、まあ、本当に道徳心にかける行為で、まあ、こういうことは絶対に許してはならないかなって感じはします。そうですよね。こういったものを防ぐためにはどうしたらいいんでしょうか？でちょっと難しいんですけど、ね、ただまあこういった事件が起こっているところって正直闇民泊のところが多いのが実情かなって感じがします。なので行政自治体側はこういった闇民泊業者を摘発していく必要があるのかなっていうのが思いますね、はい、闇民という言葉は私今日初めて耳にしたんですけども、もうやっぱどう違うわけですか？これはあの行政側にまあ民泊をやるってことで申請を出しているか出していないかですね、うんうん、まあ、もし出してないともちろん税金を納めてないので、まあ、脱税にもつながってるわけですけど、なるほど。でその、登録を出していないにもかかわらず旅行客を集められるっていうのはどうしてなんですか？これは闇の民泊サイトっていうのがあって、そこに登録することによって、まあ、集客できるわけです。でも海外にいる人っていうのはそのサイトであってそれが闇であるとか、あの違法の民泊であるとかって知らないと思うんですね。それで申し込んできてって感じですね、はい、闇民泊サイトが成立しているということは、そこにも何か魅力があるんですか？安いとか何か。そうですね、やっぱりその普通のホテルとかに比べたら断然安いですね、まあ、1部屋あたりだいたい5000円ぐらいから1万円ぐらいで、まあ、5人とかで泊まれば、例えば5000円のところを5人で泊まったら1人1000円ですね、なのですごく安いということで、そういったところの利点があって、まあ、多くの外国人が民泊を選ぶようにしているので、そうしたらその闇の民泊、無許可の民泊に泊まらずに済むように、うんうん、例えばその大使館とかこの外務省を通じて、まあ旅行代理店にそういう、こう例えば認証を知らせるとか、認定制みたいなものとか共通 の, そのウェブサイトにも分かるようにしとかないと被害に遭ってしまいますよね。そうですね、なので、まあ、うん、闇民泊サイトに関してはこちらとしても政府がしっかりと管理して、それに対しては罰則を加えていくっていうのも必要なのかなって感じはしますね、まあ、福岡県では民泊の苦情がまあ115件あったということなんですけれどもね、はい、例えばその民泊を受け入れるそのマンションの全体、自治体がちょっとノーと言ったりとか、やっぱこういったことは仕方ないんですかね。そうですね、実際私はそのマンションとか地域に住んでいて、例えばそう騒がれたりとかゴミがそこら辺捨てられていって目の当たりしたら同じようにまあ怒れると思うんです、実際私の知り合いにこれ民泊ではなくてゲストハウスという、まあ、簡易宿泊業として登録している方なんですけど、はい、まあ、その方が事業を始める際に不動産屋さんに紹介してもらったんですけど、最初はその自治体に挨拶しに行って、自治会長さんに挨拶して住民とまあその話し合いをした結果、結局ここではもう営業しないでくれって言われて、結局他のところに行って、そこで営業許可が得れたので、そこでやったっていう方いらっしゃるんで、
やっぱり住民のやっぱ同意っていうのが必要なのかなって感じはしますね。一方で例えば既存の今までのホテルとか旅館とか、そういう業界はこの民泊についてどんな風に感じてるんでしょうか。これはですね、まあ、正直、まあ、今ホテルとか、まあ、訪日外国人の数が小泉首相のビートキャンペーン以降、まあ、10倍ということで3000万人近い訪日外国人の方が来ているので、まあ、正直、まあ、旅館もそうだけど、ホテルなんかだとやっぱり部屋がないような状況は結構続いてるんですね。でそこで例えば真っ当にじゃあ資格業として登録しているような、ゲストハウスとかホステルとかもしくは、ね、ちゃんと登録している民泊業者だと、やっぱりあんまりそっちにお客さんを取られてしまってる、よく思ってなかったりもしますね。正直者がバカを見るじゃないですけど、だから、登録もしてないのにそうやってお客を得て自分たちのお客さんを奪われてるって思ってるみたいです。そうですね。そうなるとこの6月の民泊新法で白黒はっきりすれば、その辺はクリアになりますか。なりますね。これでまず6月の民泊新法で闇民泊業者は減っていくと思います。それはなぜかというと、まあ、3点あるんですけど、まず、政府は届け出がないされてない、いわゆる闇の民泊サイトに物件が掲載された場合、家主にも罰則を科す意向ということで、なのでこれまず厳しい、はい。で、2点目としては無許可営業の民泊、いわゆる闇民泊への罰金額の上限を現行の3万円から100万円を引き上げる方針を打ち出しています。あとは、民泊ということで既存の住宅1日単位で利用者に貸し出すもので1年間に180日を超えない範囲で有償貸す反復継続するものということで、180日を超えてしまった場合は、民泊新法の対象外となり旅行業法に基づく営業許可が必要になるので、まあ、これは本当に資格業の旅行業の その資格を取らないといけないとなってしまうので、なかなか利益が得れなくなってきているので、まあ、こういったところで、まあ、正直闇民泊業者は減っていくかなって感じはします。そうですね。ただね、東京オリンピック、ね、含めて海外の人に日本を楽しんでもらいたいですから、ね、民泊の魅力がね、よりよくこう味わえるようになってほしいですね。はい、そうですね。なので実際のところは政府もやっぱり民泊を増やそうとしてるんですけど、まあ、やっぱりその中でやっぱり闇民泊はやっぱり違法ですので、そこら辺減らしていただいて、しっかりとした民泊業者を増やしていこうというのはしてると思いますね。はい、最後にせっかくですから大川原さんが経験した、はい、とびっきりに良かった民泊の話一つ聞かせてください。私がまあ海外なんですけど、旧ユーゴスラビア、クロアチアという国があるんですけど、まあ、そこに行った時にドブロクニクっていう、まあ、世界遺産の有名なところがあって、はい、で旧市街の中っていうのはホテルがないんです、でどうしても民泊じゃないと泊まれないんですけど、民泊でまあ泊まらさせていただいて、ちょっと高かったです。1泊8000円ぐらいしたんですけど、その民泊っていうのはまあホームステイみたいな感じで、お母さんと息子さんがいて、で2泊だったんですけど、すごくまあ仲良くすることができて、国際交流ができてすごく楽しかったですね。ありがとうございました。国際ジャーナリストで旅行ジャーナリストの大川原明さんにお話を伺いました。お二人の話聞いてると、やはり6月の民泊新法、これに期待してこれから、はい、どんどんよく広がっていくといいですよね。以上、今日の深掘りでした。 RKB ラジオ中谷ひとし下田文雄の夜直し堂。